俳優の渡辺徹が4日、ブログを更新。妻の榊原郁恵から頼まれたパンケーキミックスをネットで2箱頼んだところ、5個入りセットが2セット届く、失態を報告。過去にも同じような失敗をしたことも明かし、さすがにそろそろ学習せねばと反省した。渡辺はコロナ自粛が始まった頃、榊原から小麦粉が手に入りづらいことからパンケーキの粉注文しておいてと頼まれた。ネットでもやはり注文が殺到していたようで、注文から2ヶ月経過しようやく届いたという。だが、またやってしまった、とつぶやき、そう、2つだけ頼んだつもりがなんと5個入り2セットが届いたと、計10個の箱の写真をアップした。以前にも美味しいと評判になったチキンカレーの缶詰を3つだけ LINE だら、なんと24缶入りの箱が3つ届いて、女房に店でもやるつもりと嫌味を言われたのにと、過去にも同じような失敗をしていたことを認可し、またやってしまったとがっくり。榊原からは仕入れご苦労様と冷めた目で言われたといい、さすがにそろそろ学習せねば反省と綴っていた。